猫の飼い主は 99% 以上の確率で、我が家の猫が一番可愛いと思っている。猫は亡くなる直前に、仲直り現象が起こる。猫が日向ぼっこを終えた後に匂いを嗅ぐと、お日様の香りがして心が落ち着く。猫を亡くすと立ち直るまでに時間がかかるけど、新しい猫や動物で隙間を埋めることも大切。